睡眠を改善したい人が絶対にすべきこと。精神科医カバサーションのカバチャンネル、今日は鎌倉の源氏山公園源頼朝像の前からお届けしています。睡眠が悪い、寝つきが悪い、なかなか眠れない、睡眠薬を飲んでいる、こういう睡眠に関する悩みを持つ人っていうのはものすごく多いと思います。ある調査によると日本人の5人に1人が睡眠に関する何かしかの悩み持ってると言われているんですね。約 20% の人は睡眠に対して悩んでいると。そういう人におかれまして、まずこれやってくれよ、これだけやってみてよっていうアドバイスを1個だけするとしたら何しようっていうのが今日のお題ですね。いろいろあるんです。睡眠を改善するには朝散歩もすごくいいです。あとお酒を飲まないっていうのもいいです。寝る前に2時間リラックスする、お風呂に入るというのもいいです。という中でいろいろある中で私が一番おすすめしたいのはやはりスマホをやめる、スマホを手放す。やめると言っても無理でしょうから、寝る前に1時間で5分か10分ぐらいにとどめる。寝る直前にちょっとどうしても LINE とかのメッセージをチェックしたいという人もいるでしょうから、寝る前にちょこちょこっとチェックするのはいいかもしれませんけど、大体の人って暇あったらスマホとか見てると思うので、それがかなり睡眠に悪いのではないかというのがカバサーの実感でございます。いろんなそのスマホのこの睡眠に対する影響っていうのもいろんな研究がありまして、そこまでひどくないっていうのもありますけども、かなり深刻っていうのもあるんで、いろいろなものですね。ただスマホを寝る前に何時間やってます、なぜそういうふうにデータにばらつきが出るかっていうと、寝る前にスマホを何時間やってますかとか何分やってますかといってもその環境によって全く違うのではないかと思いますけどね。例えば一番良くないのが寝る直前、ベッドに入ってから、寝室に入ってからベッドの上でスマホを出して何か見ると、寝室は薄暗い、その中でスマホがバーッと明るい、スマホだけが一番明るいっていう状態になった場合におかれましては、普通に今の明るいところでスマホを見てるよりもよりブルーライトの影響っていうのが強く出るんじゃないかなっていうことがあります。もう一つでこのブルーライトの過敏症ってあれですけども、影響がすごく受けやすい人とあまり受けづらい人っていうのがどうやらいらっしゃるようです。なので別に寝る前にスマホしても私ぐっすり眠れますっていう人も一方でいらっしゃるんですけど、睡眠薬を飲んでなかなか眠れないっていうふうに悩んでる人の中で、寝る前のスマホをやめただけでぐっすり眠れるようになりました、睡眠薬もいりませんっていう方が、たくさんいらっしゃいます。私のメッセージやコメントにそういう人の書き込みがたくさん書かれてるんですね。なので関係してる人もいるし関係してない人もいるんだけど、今睡眠が悪い、調子が悪い、睡眠薬を飲んでるのような人におかれましては、まず原因となりそうなことをとりあえず改善していくっていうのが一番良い対処法ですね。その中でこの疑わしいのがやっぱりスマホの利用ってことになってきます。ブルーライトの利用ですから、ゲームであるとかテレビとかパソコン、そういったもの全般に言えると思いますけども、分かりやすくスマホというふうに言いますね。ブルーライトって何かと言いますと、この青空、見事な青空ですね。分かりやすく言うと午前中の青空とも言ってもいいでしょう。もうすぐ今午後なので、夕焼けのような赤い日差しに変わってくるんですね。午前中は青空で、夕方になると夕焼けに変わってきます。ですからブルーライトの波長っていうのは午前中の青空の波長なんですね。つまり寝る前にスマホを見ますと、そこにブルーライトの波長が出る。脳はどう認識するかと言いますと、ああ朝だって認識するわけですね。朝の波長なんで、ああ午前中だ、ああ朝だ認識するわけ。夜11時とか12時になりますと、睡眠ホルモンのメラトニンというのが分泌されて眠気が出てきます。ああちょっと眠たくなってきたな、さあ寝ようかって言ってベッドに入ってスマホを開くと、パッとブルーライトが来て、朝でーすっていう情報がガーンと脳に送られる。あ朝なんだ、もう朝になったのおかしいけど、まあ朝か、じゃあ睡眠物質さんさよなら、メラトニンさんはい引っ込んでください、もう朝なので眠気は向こう行ってください、ポーン。そして朝起きた時に出るのがコルチゾールってやつですね。目覚ましのホルモンです。朝の一杯コーヒーを飲んで元気になるぜイエーイみたいなものがコルチゾールですね。なんでコルチゾールさん朝なので出番ですよ、はーいって言ってコルチゾールがドーンと出ると、全身に力がみなぎり、エネルギーが全身に行き渡り、さあこれから一日頑張るぞーっていうのが、寝る直前の12時の皆様がスマホを開けた時の状態がそういう状態になるわけですね。そこから眠るったって無理ですよね。もうね、メラトニンさんがいなくなっちゃう、睡眠ホルモンがいなくなってるし、体はもうコルチゾールが出て、朝だ頑張るぞイエーイっていう状態になって、頭も体もギラギラ状態になるわけですから。ということで夜中になっても目が冴えますっていう方結構いらっしゃると思うんだけども、スマホとか見てたら当然そういう状態になりますよねってことが、そういう脳科学的、医学的に、科学的に、体のそういうホルモンの働き、そういったものから考えても、寝る前のスマホというものがものすごく睡眠に悪いということはこう間違いないわけですね。なのでできれば寝る前のスマホというものを一切やめてるとすごく
くいいですけど、なかなかそうもいかないと思うので、できるだけ寝る前 1,2 時間ぐらいは本当に最低限のメッセージのチェックぐらいにして、どうしても見たい人はそれより前に見とくと、やっとくということをお勧めします。良くないのはだから、例えばスマホとかでずっと動画とかドラマみたいのを深夜の12時1時を見てしまうってことになると、もう完全に頭の中が昼になりますね。あと夜中に眠れないからといって、じゃあどうするかというと、起きてスマホを見たりするとまたそれでもう完全に朝の状態になっちゃうわけですから、非常に睡眠によろしくない、睡眠に悪い習慣、お酒とかね、いろいろありますけども、皆様方がやってる非常に確率が高いものとして、夜間のスマホっていうものが私はすごく大きく睡眠に影響してるんではないかな。実際に私がこうやってアドバイスしてスマホをやめた人、あるいはかなりほとんど制限してる人がたくさんいるんですけど、その人たちはすごくぐっすり眠れるようになりました、睡眠薬を手放せるようになりましたという報告がたくさん来ています。嘘だと思ったら過去動画のコメント欄を読めばね、あなたもそれをたくさん読むことができますので、ぜひですね、寝る前のスマホを制限するということを、まず睡眠を改善する第一歩と思ってやっていただきたいなと。本当にそれ、たったそれだけでね、もし何年も飲んでる睡眠薬をやめれるとしたら、そんな簡単なことはないと思いますけど、そういう方も実際にいらっしゃいますので、皆様の睡眠を見直したいという方は、まず寝る前のスマホの制限から始めてみてはいかがでしょうか。精神科医カバサワ師匠のカバチャンネル、毎日の動画を見逃したくない方はチャンネル登録をお願いします。登録はこちらから。